ックで、もう向こうが、ヨンマみたいなところ。十日町まで、そこに。柏崎市内の石黒っていうところでね、もう、それこそ お米を預けてると、預かってもらうのはいいんだけども、ずっと雪が消えるまで取りに行かれない。石黒っていうところ。